猫ひねりっていうのがありますね。あの猫が空中でこう宙吊りに逆さ吊りにしはいて、ちはいょっとかわいそうですけど、はいそのままパッと手を離すと、はいすると、パッと落としてるので、最初回転は猫はしないままスーって降りていくんですけど、そうですよね。猫がうまいことこうなんか腰をぐるんとこうひねると、はいなんかちゃんと足からこう着地するんですよね。うんこう瞬時に180度こう回って。僕が研究してたのはまさにその猫ひねりみたいな運動か、宇宙機が関節を持っていて、関節をガチャガチャ変えると宇宙で猫ひねりみたいなことをできると。それを利用うまく使いましょうっていうのを。これがまさにやっぱり降りる瞬間って本当に何があるかわかんないんでっていうので、みんながはやぶさ2の時に固唾を飲んで見守っていたなるほど理由ですね。そういうことですその時はやぶさ1経験してた方々もいっぱいいらっしゃったので、やっぱりあの時のトラウマみたいなのがやっぱあったと思います。なるほどああなったらやばい。やばいってことですね。特に書くにあたっては何を書くかよりも何を書かないかの方が大事なような気はしてて、なるべくやっぱエッセイって僕は正直であればあるほど美しいと思ってるんだけど、ただ正直であることと素直であることって結構違ってて、素直に自分の中で一番最初に出てきた言葉って案外社会的にちょっとカッコつけてたりとか、なんかそういうなんだろうな、本当に自分の正直な部分にアクセスして書かれた言葉じゃなかったりする。今回のゲストは久保祐樹さんです。東京大学大学院で工学の博士号を取得、JAXA 宇宙科学研究所の研究員となった後、神戸大学の特命助教に着任されています。宇宙機の姿勢やロボットの制御の専門家です。作家としても活動されており、2023年にはエッセイ集となるワンルームから宇宙を覗くを出版。宇宙工学の研究者の内面部分をさらけ出しており、宇宙のことだけどどこか近い距離感を味わえる一冊です。はじめに作家としてなぜこのエッセイに至ったのか、どうして文章で表現するのかについて話をしました。その後、研究者として猫ひねり運動に代表される非ホロノミック性を持った宇宙機の姿勢制御について深掘りしてお伺いしました。最後に小惑星探査機はやぶさ2の運用にも携わっていた久保さんと宇宙機のエンジニアである僕の2人の専門家の視点からはやぶさ1の壮絶なドラマについて語り合いました。好きなところから聞いてみてください。それでは早速どうぞ。まずワンルームから宇宙を覗く、読ませていただきましたけれども、なんでエッセイを書こうっていうふうに思ったんですか？そうですね。これもともと僕は学生の頃からブログとかをなんか好きで書いていて、それは本当にもう個人でやってたんですけど、っていうところからだったんで、なんか別に宇宙のことを学んだからエッセイにしようっていうのがではなく、順番ではなくて、エッセイとかブログが先にあって、でそうやってるうちに大学院で専門のことを学び始めたんで、だんだんそういうトピックを混ぜるようになってきたみたいな、そんな順番かなと思いますね。なるほど。先にエッセイがあって、でそこから宇宙について学んだこともあったっていうのもありましたし、その本の中でも書かれてましたけど、インスパイアされた方がいらっしゃいましたよね。そう、書き始めたきっかけ、ブログとかを書き始めたきっかけは、2人いて、永井玲さんっていう方、これは哲学をやってらっしゃる方なんですけど、もともとなんか僕の知り合いの知り合いみたいな感じで、Facebook かなんかで、その方がハテナブログとか、この個人でやってたブログを書いていて、めちゃくちゃ面白かったんですよね。それで、なんか、これなら、こういうのやってみたいし、なんかやれそうな気がするみたいな。哲学のことを書いてるわけじゃないんですよか？それとも哲学だけど、割と本当に噛み砕いてるのか？その方は哲学で、特に哲学対話っていう、いろんな一般の人たちをこう集めて、みんなで、例えばなんだろう、生きるってなんだろうみたいなとか、愛ってなんだっけみたいな、なんかそういうのを話すような場を開いてる方、それファシリテーションをしてる方で、その体験談みたいなのがめっちゃ面白くて、
こういうのやりたいなっていうの。あーっはい。ていうのが一人。そう。で、もう一人が小山田咲子さんっていう方で、このはい。方は、僕の好きなバンドのアンディ・モリっていうバンドがいアンまディモリ。して、で、そのボーカルの小山田宗平さんのお姉さんなんですけど、っていうなんかそういうきっかけで、こんな人いるんだと思って読み始めて、うん。で、その方早くに亡くなってるんですよね、小山田咲子さんあ、が。そうなんですね。で、その生前に書かれたブログを、あの、亡くなりになった後で、その本になって出たという、それが、エイヤッと飛び出すあの一瞬を愛してるっていう、タイトルの本なんほう。ですけど、ほう。はそい。れも面白くて、やっぱなんかもう亡くなってる方だけど、すごい生きてる文章うーん。が書いてあって、なんか、こういう、で、やっぱなんか日記みたいなのって、あんまり読み物になるっていう感覚がその時なかったんですけいや、ど、あんまないですそうね。そうそう、それが、いや、そうでもないぞっていううん。のに、そこで2人のを読んで気づいて、僕もやり始めた感じですなるほね。ど。実際にその中で書かれてることを僕も読んでて、こう、今まであんまり人のエッセイって僕も読んだことなかっうん。たんですけど、久保さんのを読んでみて、すごいこう、自分の内面を出していいるから、うん。その人特有の話なはずなのに読めちゃうみたいなところがあうん。って、うん。面白かったですね。そう、なんか、自分もいろいろ十何個かこれエッセイが、連載で書いてたやつが入ってるんですけど、みんないろんな人に聞くと、うん。なんか違う、この章が良かったっていうのがみんな違ああ、うんですよね。で、だそっか。からみんな違うとこに刺さっているんだなっていうのが面白くて。共感する部分が人によってうん。違うから、で、僕は別になんかそんな、そういうつもりで、毎回、なんというかな、毎回傑作のつもりで書いてたんだけど、うんうんうまあ、人ん。によってやっぱりその受け取り方って違うんだなっていうのははいはい。面白いなるほど。ですね。その中で書かれてたのが、衝撃的だったのがそうですね、やっぱ一番うん。初めに書かれてた子供の頃に見たうん。死の夢。うん。こう、これはやっぱすごく久保さんの人生の中で影響が、ずっとあり続けるようなものだと思うんですけど、うん。し死って基本、あんまり僕たち普段考えることないですけど、うん。割とでも当たり前に起きるっちゃ起きるものうん。だと思ってて、やっぱそれを恐れるっていうのはどういうことなのかなっていうのを考えたりするんですけうど、なんかん。思いますか？怖くないですか？実感がないのかあな？あ、ね、なんか、そうそう、実感がないんですけど、はい、僕も普段は。はい。ただ、なんというかな、ただ、当たり前だからって、本当にみんなそれで受け入れてんのかなっていうのが僕はなんか信じられないというか、たまに今でも、なんか寝る前とかすごく怖くなって、うん。どうしようもなくなって、ちょっと起きて本でも読むかみたいにしないと気持ちの整理がつかなうーいん。こともあるし、そして一番怖いのがやっぱりそうまでして一時的に逃げられたとしても結局逃げられないうん。ものであって、なんかその恐ろしさってみんなどうやってるんだろうっていうの、僕は多分死ぬ瞬間までそれが怖いと思うから、なるほど。なんかなるほど。怖くないですか？僕は、ひ死に対してちゃんと向き合ったことがないと思ううん。うん。ですね。うん。で、個人的な話をすると、学生の時とかに、あの、ちょっとそういう、なんだろうな、僕個人じゃないですけど、うん。そういう辛い経験とかがあったりして、うん。で、いろいろ考えたことはあるんですけど、その時に、怖いっていうよりかは、どうしてもそれが訪れるんだから、何か今のうちにできることをしたいなっていううん。風な捉え方をするようにうん。なったような印象がありますね。うん、なるほどなるうん。ほど。確かに、僕も原動力ってやっぱ結構そういうところがあって、うん。死ぬのが怖いし、限られてるから今全力を出していろんなことやりたいっていう、そのはいはいはい。ポジティブな側面はすごく、なんというかな、限られてるからこそ力を今出し切れるところもうん。あると思ってる。だけど一方で、どんだけ力を出していったとしても、やっぱり逃げられないみたいなところが、やっぱり怖いですね、僕は。2020年、30年では不老不死は手に入りそうにないですもんね。うん。そう。
ね。今、まあ、バイオハッカーとかいろいろ研究が進んでますけど、まだうん。僕らが生き続ける未来は見えそうにないですね。不老不死がじゃあ手に入りますって言って、それに手を伸ばすかどうかもわかんないけど、ああ、なるほど。それはそれでまた考えたことも確かに、ないけれど確かに。ね。今は、こう、いろんな人がいろんなことをも考えていて、うん。で、まあ、社会一般として、曲がった世界、価値観がうん。歪んだような世界。うん。で、逆に、まあ、昔を見てみると、まあ、なんだろうな、3000年前とかだと、多分、女性と子供に人権がなかったりとか、うん。奴隷は物扱いだったりとか、うん。で、まあ、時代がどんどん進んで今に至ってますけれども、うん。やっぱり僕たちの社会も歪んでるって感じることありますか？そうですね。まあ、社会に対してっていうと多分いろんなことはあるけど、まあ、そもそもやっぱり、なんか人が普段生活してっていうと、もう避けられず、なんか、なんていうのか、その適応していってしまうはから良くもいはいはい。悪くも、うん。その環境の中で。だから、ずっとやっぱり自分がなんかこのいる場所にすごく影響を受けて、当たり前だと思ってることってどんどん変容していくよなっていうのに、自覚的でありたいなという気持ちはありますね。そうですようん。ね。なんで、か、その、なんか例えば、たまに久々に会う友達とか、すごく昔は仲良くて毎日会ってた友達とかと、久しぶりに会った時に多分それぞれ過ごしてきた環境が違ってて、それでまたこう歪みが変わっていってると思ってて、なんかそういう人に会うのが怖いんですよね。なんかそのたまに会った時に、なんかそのどうなっちゃったんだろう。歪みを探り探り、やっていって、前の元々の空気感で喋れないこともあるから、なんかそういう部分が怖いかな。なるほど。なんかこのエッセイでもその、まさに、あの、環境によって人のなんというか、行動というか、うん。いろんな世界が曲がるっていう話を、はい。ガウスのところの話で書いたんですけれど、あの、そう、どっちかというとやっぱそういうなんか、日常的な話のことに僕は興味があって書いたかな。うまあ、世界ん。がどうこうっていう話もなるほど。もちろんあるんですけど。そうですね。そっか。自分が今まで一緒に、10年前とかすごく仲良く話をしてた友達とかも確かに自分も変わっていきますし、うん。その人も変わっていきますし、別の環境にいればいるほど。うん。だから変わっていって、再び会うことは怖いって感じることはあるかもしれないですけど、僕はでも逆かもしれないな。割うん。とあいつどうなったんだろうみたいな。ああ。あ、最近、久々に会うのが楽しみで仕方ない時が結構ありますね。おお、そうか。あの結構ポジティブですね。ポジティブですね。さっきからさっきから逆ですね。何もポジティブに考えようとしている、麻痺してるのかもしれないですけど、うん。うん、久々に会う時に、最近何やって、何を一緒にあんだけシェアしてた時うん。代から、どういう風に価値観が変わっていったんだろうっていうのを見るのが楽しみで、それを相手が価値観変わったんだなって、僕もそれを俯瞰して感じれるようになった。うん。一緒にいる時ってもう基本的に何でも同じだから、うん。なんかあんまりそういう話しないんですけど、うん。別れるほど、その距離感が広くなればなるほど俯瞰的に見れるようになって、うん。面白いなっていうことは結構あったりしますえね。なんかいいですね、ポジティブで。なんか僕がネすごい、ガティブなことすごい、ばっかり考えてるのか、今。なんかどうなんだろう。まあ、麻痺してるだけかもしれないですけど。うん。ま、でも確かに会ってみたら楽しいんですけどね、結局うん。僕も、はいはいはい。なんだかんだ。ただ会う前のなるほど。どれほど相手が全然今まで思ってた自分の人物像とうん。変わってるかが恐ろしくて、ああ、なるほど。前までは冗談として通じてたことって今言ってもまだ冗談って通じるかなっていうのとか、怖いです面白いね。ですね。なるほど。ポンポンいきますけど、はい。この中でも書かれてた、うん。偶然のうん。なす美しさですかね。うん。フィボナッチ数列の話ではい。多分書かれてたと思っフィボてて。ナッチ鹿児島の夏というタイはい。トルの
とこそうろですね。ですね。フィボナッチの話とあと、うん。銀河の渦もそうこだったかな。うん。自然が、偶然がなつ美しさうん。のところ。これって、これはあれですかね。それ、自然がそういうふうに美しい法則にうん。従っているのか、まあ、うん。それとも人間がそれを美しいと感じる、主観的に思ううん。ように感じるようになんだろう、発展してきたのか、うん。なんか個人的には割と、まあ、後者の側面もなくもないかなってうん。思ったりしまあ、てるんですね。確かに、自然は自然でそのままなんというか、ただあるだけっちゃ、ただあるだそけですしね。そう。うん。なので、なんか人間って割とパターンを見つけるのが得意うん。で、パターンを見つけむしろ何もないところにもパターンを見つけ出そうとする脳があるじゃないですか。うん。例えば確かなんか月面のクレーターがすごい人間の顔にうん。似てるみたいなやつが火星でもありますよね。なんか ありますよね。これは人のでっかい顔じゃないかみたいそうそうそうな。そう。だから自然としてはただそこにあるだけなのに、まあ、見る角度だったり、うん。見方に影の落ち方によって割とうん。人間の顔に見えちゃうみたいなところがあっうて、ん。まあ、人間ってまあ逆に言えばそういう何でもないものに美しさを見出す能力が備わってきてるのかなっうていうふうに思っん。てて、うん。うん、だからそういう僕たちはもっとたまにこうなんだろう宇宙って意味があるのかみたいなところでうん。話をする人がいるんですけど、うん。人間が意味を付加しているんじゃないかっていう考えるうん。こともあるんですけど、うん。なんかこの辺りのうん。美しさとか偶然とかっていうのに関して、なんかそうだな、偶然ってある種理屈がないとか不条理とか理不尽みたいなとも紙一重というか同じようなところがあって、で、なんだろうな。で、究極言うとやっぱ僕も人間ね、なんか生まれたのになぜか死ぬし、うん、なんか積み上げても、なんか死んだら自分はそれを受け取れなくなってしまうし、なんか基本やっぱ意味ないなって思ってるんですよね。うん、で、なんというか、で、それもやっぱ理屈がないというか、ある種理不尽に誰にでも訪れる、始まりがあって終わりがあってっていう、頼んでもないのにそういうものがあるわけですよね。で、それをなんかで、理屈がないことを、じゃあなんか、そのまま受け入れ続けると、その自分の存在自体もどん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 意味がなくなってしまうというか、理屈がないから仕方ないよねで言ってると、本当に今ここにいる自分っていう存在も理屈なくただ意味がない存在になってしまうから、なんか人はそれに抗ってるような感じがうん、僕はするかな。うん、少しでも、本当は理屈なんてないし、全部不条理で理不尽なんだけど、でも、なんか美しさだったり、秩序だったものだったりっていうのを見つけ出していくことによって、ある種自分自身も、その、なんていうか、存在のなんか価値を、うん。自分自身の存在の価値を信じられるというか、なるほど。うーそれっん、てどうなんでしょう。今思ったのが人間だけなんですかね。他の動物も美しい、絶対答えないですけど、これ。うーん、他の動物も美しいって思う感情とかあるのかな。うーん、なんだろう、なんか本当に不思議で、人間だけなんか、僕はやっぱなんか人間だけ考えてんのかなっていつもほ思うんだけど、う。はいはい。どうなんだろう、でも、他の動物とかってやっぱり、なんか蚊とかでもなんでも、なんか増えようとするじゃないですか、とにかく。はい。何してるんだろうっていはう、い。そういう風にね、こう遺伝子にプログラミングされててみたいな、何も考えずに。うーん、のは言うけど、それって、なんで彼らはあんな必死に増えようとするんだろうとうん。か、うん。ね、不思議だけど、なるほど。ね、意味とか考えてないんだろうなと僕は思ってるはいけど。はいはい。蚊は確かにそうですね。哺乳類とかもそうなのかな。結構人間うん。に近いチンパンジーとか、うん。まあ、シャチとかイルカとかってうん。
言語あるじゃないですか。うん。チンパンジーはどう喋るかわかんないですけど、イルカはクリック音とかうん。で、あとまあシャチとかも狩りをするときに音だったか、それクジラか。うん。でもシャチも結構連携取って狩りをしたうん。りしてて、認知能力はあると、なんだろうな、認知能力じゃないか、自我はあるっていうんうん。ですかね、うん。ような気はするんですけど、うん。まあ自我があるからといって、まあ僕らと同じ自我と考えてはいけないですし、おそうらく。ん。美しさを認められるかどうかみたいなところも、まあかなり話は異なってくるのかなと思うんですけど、うん。いずれ、まあ、いずれなんか人間と他の動物がコミュニケーションをダイレクトに取れるようになったら聞いてみたいなうと思って。ん。美しいか。でもなんか、ああいう動物の世界にもなんか、イケメンとかなんとかっそうですよね、クジャクていうのはあるとかだろうね。バーって繁美殖した時に、的感覚というか、こいつはめっちゃ美しいぞみたいなのはうん、多分あるんだろうけど、ね。で、そういうのもじゃあ、なんでそういうものが生まれてくるのかみたいな話になるとなんかまたわか哲んないけど、あ学的な、るのかないのかみたいなね、それこそうですね、そ哲学の領域に。そうですね。割とこの中で、こう、いろんな日常の中の側面で久保さんが思うことをうん。こう突き詰めて考えているようなうん。エッセイだと僕は思ってて、うん。で、その中で、うん。そっか、カオス理論の話もうん。出てきて、うん。そこでは、どんなタイトルだったっけな。ちょっえーっと、と、カオスの会はですね、カオスと後悔の物理学というはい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 。タイトルですね。ですね。で、その中で、社会との触れ合いとか、うん。駆け引きについて話されてたうん。と思ってて、うん。その人間が、まあ一人でいたら単純だけうん、ど、例えば教室の中で、30人、40人ってなると、それだけでもう、なんというか、宇宙でいうそんな30体問題、40うん、体問題とか多体問題になっそうです、て、そうです。カオスが生まれてくるみたいな話をなんか書いてですよね。ますね。そうですよね。その中で、面白いなと思ってたのが、まさにこう、2人いるだけでもかなりまあ、どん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 もうパターンとしては、行動うん。パターンとしてはこうバーって広がってって、うん。それが人が増えれば増えるほどもっともっとまあ爆発的にうん。考えることが増えていってみたいなところで、でも一方でこうなんですかね、温度とかうん。物理的に温度とかってうん。分子がブワーってうん。行ったり来たりしてるのをうん。挙手的に見れば T っていううん。平均温度で表したりするじゃないですか。うん。だからこう人も割とこう挙手的に見ればうん。こ例えば承認欲求によって動いてるとかうん。モデル化するのが割と簡単だったりして、うん。こう見るスコープによってうん。結構その流度を上げようとすればするほどカオスになるっていう風になってくるのかな。で、うん。まあ、大確かに。雑把に捉えようとすると別にそんなこと考えなくてもいいみたいな、うん。になるのかなとか思ったりしてて。確かに確かに。それはそうかもしれないですね。うん。なんか、まあ、いろんなやっぱ組織化していくとどんどんそのなんていうか、ハイコンテキストなものというかな、抽象的な情報がこう得られてくるから、まあ結局はなんかこうね、30人、40人の教室でわーってやってても、結局はなんかこう、抽象的に相関図みたいな書けば結局三角関そう係じゃんそうそうそう。みたいな、そそうれのそうそう。古からあるこういざこざだそじゃんみたいな、そうそうそまあそういうふうに確かに図式化はできはしそうな気う。うがしまん。すね。うん。なので、なんか、見る視点が変わると、その分、うん。そんだけ見る視点によって、なんだろうな、どれだけ複雑かっていうのが変わるのだとすると、それってうん。物理学にも言えるのかな。うん。カオス理論って言われてるようなものは、実は僕らが知らないパラメーターがあって、それを抽象化できてないだけで、うん。なんか本当は1個そういうパラメーターがあれば、うん。まあ、パラメーター1個に限らず、何かしらの説明する構造が見つかれば、実は
うん。解けるみたいなことになるのかな。いや、全うん。然すごいスペキュレーションですけど、これ。うん。なるほどね。まあ、カオス自体はどうなのかああ、はそうですね。わからないけれど、ちょうどたまたま僕が新しく神戸大学に移って、はい。で、同じ部屋にいる助教の先生が、あの、もともと哲学出身の人なんだけど、今科学哲学をやってるっていう人で、科学哲学っていうのがあるんですね。うん、で、その中でも特に創発っていう概念を考えてらっしゃる先生がいて、で、その人は結構面白いんですよね。なんか創発って、要は、あの、う物理ってすごくミクロに見たら、まあ、量子力学はい。みたいな話があって、はい。で、究極的にはそういう微子的なもののが膨大に集まって、こういうマクロな僕らの、運動学とかなんとかっていうのが出てくるわけなんですけど、ただ、やっぱり今、その間のギャップって全てを量子力学で、あの、全部説明、マはい。クロの世界まで全部説明できるわけじゃなくて、ある種はい。階層構造みたいになっていて、そうん。の中、ジャンプがある、ありそのますね。秩序のあり中に、ますね。うん、みたいなことを研究してる先生がいて、ちょこちょこ、お昼ご飯とか話したりするんですけど、面白いで面白すね。くて、科学哲そうで、学。そこでもやっぱり議論になってるっぽいのが、やっぱ今、自分らがパラメータを見えてないだけなのか、うん。そもそもそういう、なんというかな、素子化していかないと荒く見るという操作をしなければ絶対に見えないようなものがあるのかどうかみたいなああ、なるほど。話があるんあですね。それをなんあ、か今哲学ですごくその方議論してみてて、ええ、そう、科学の哲学ってなんかそういう領域なんだっていうのはなんかそうですよね。あんまり聞いたことなかったから面白くて。面白いですね。そういう研究分野があるの僕もまあ知らないものはいっぱいあると思うんですけど、そういうのうん。があるんですね。そうそう。水とかもあれですよね。水分子がうん。こう濡れているといううん。現象は、水分子だけで見たら、うん。それは水分子がこう動いているだけだけれども、濡れ感っていうのは、うん。それがいっぱい集まって、人間のマクロの視点から見たときにうん。初めて出てくる創発現象うん。だだというふうにどっかで言ってる人もいるええ。ので、なんか、そうですね。確かに量子力学みたいに必ずこう絶対に不確定性定理みたいなうん。わからないということが埋め込まれてるというか、うん。1回の観測では絶対にわからないようなうん。ものが埋め込まれているっていうのが量子力学だと思うんですけど、まあうん。統計的に見たらなんとなくわかるというかっていうのがあるとうん。思うんですけど、そういうのがカオス理論、どっちかってことですね。こうパラメータを頑張って探してみたとしても、そもそも見つからないのか、うん。こう挙手的というか、まあうん。統計というか、引いた目で見てみると特徴が分かってくるみたいな。うん。うん。から、まあね、哲学でも議論されてるぐらいだから、やっぱりまだそういうのって分かってないんでしでょうね。すよね。うん。面白いな。はい。じゃあちょっと戻って、はいはいはい。えーっと、エッセイの中でこう今までうん。書いてて、やっぱさっきインスパイアされたお二人うん。挙げられましたけれども、うん。こう、こうなりたいというか、うん。まあ、いろいろ読まれると思うんですけど、うん。エッセイだったり本とか、うん。まあ、論文に加えて うん。論文も読みますね。その作家の方面でこう憧れというか、うん。今、こう書きたい、こういう文章書けたらいいなって思うような文うん。章を書かれてる方っていらっしゃいますかね。実はあんまり元から本は、読むタイプではなかっうん。たんですよね。ま、本の多分後書きかどっかに書いたと思うんですけど、そう、小中高とかはほんとに小説とかもエッセイとか、一冊数えられるぐらいしか読んでないし、なんか、何読んだかも覚えてないぐらうん。いで、だから本も読み始めたのほんと最近なので、なるほど。まだあんまりなんか、うん。この人、すごいなみたいなうん。固定ではないかな。うん。いろんな人の読んで、なんか、どの人もやっぱすごいなってあ思うことがあ、なるほど。多くて、
どっちかというと僕はなんか昔から音楽とかに結構インスパイアされてきたかな。ああ、あの、はいはいはい。高校の頃バンドとかもやったりしてて、で、その頃から90年代のロックとうん。か、なんかそういうのが好きで、バンドで言うと、ゆらゆら帝国っていうバンドとか、知らないナンバーガールとな。はい。か、なんか結構なんだろう、オルタナ系というのかな、うん。その、ちょっとメジャーから外れたようなはいはい。ロックがすごくなるほど。そういう、好き。なんかそういうものとか、なんかそういうやっぱ表現してる人への憧れみたいなのはありますね。なるほど。音楽から音うん。楽にインスパイアされて文章になるみたいなことっうん。てあるんですか？うん、ま、直接は、そんなにあるわけではうん。ないけど、まあ、モチベーションになるというか、なんか、あんなような熱い感情をなるほど。巻き起こすようなものって書いたらどうなる、文章でなるほど。書いたらどんなもんだろうっていう。なるほど。これを書かれたのが、こう、宇宙に関して他に人に知ってほしい、一うん、般に知ってほしいっていうアウトリーチだけじゃなくて、アウうん、トリーチっていう目的よりかは、うん、むしろこう、やっぱそういう内面的な部分をうん、バッと出うん、して、こう感情を揺さぶるようなうん、ものを書きたいっていうような印象ですかね。うん、そうですね。これ、ま、このエッセイ集は、僕がさっき言ったブログで個人で書いてた次にやった連載ですね、が、東大のウェブマガジンのユーミートっていうところで、連載エッセイを10回ぐらいやって、その後で、太田出版っていう出版社で連載をまたオンラインで10回ぐらいやったのをこう集めたやつなんですけど、で、だからまあ、2年か3年ぐらいかけて書いてて、まあ、だんだんその書いてるモチベーションは変わってはきたけど、基本は自分に向けてというか、やっうん。ぱ特に最初の頃はすごく、書かないともうどうしようもないというか、なんか自分の中で溜まっていくことをゆっくり書いて言語化していかないと吐き出しきれなくなって、なんかパンクしてしまうみたいなことが結構あったから、うん。そういう意味で、もうなんか書かないとどうしようもないみたなるほど。いな気持ちだったかな。だんだんまあそれがその仕事としてやったり、定期的な連載になったりってなっうん。てくると、もう少し、違う要素も取り入れてみようとかうんうってん。いう、創作として面白いものっていう本面ももちろん増えてきたんですけど、はいはいはい。根っこはやっぱり、自分がもう書かないとやばいみたいな。なるほど。でも逆にこう、書いてる時も辛いってうん、思うことはうん、あるっていう風に多分書かれてたと思ってるんですけうん、ど、うん、やっぱ書かなくても溜まっていて辛いし、うん、書いてると書いてる時で、なんかうん、別の辛さがあるっていうことですかね。うん。やっぱり書いてる時は、なんか書きたいものって、これを書きたいっていうのはあるんですけど、で、そうん。れに向かって書き始めるんですけど、それがどういう形で文章になって現れてくるかっていうのは、書き終わるまで分かんないんでうんうすよね。んそれを発見していかないといけないと思ってて、うん。なるほど。というか、その発見していく過程はすごく苦しいかな。多分、いろんな創作でも共通してると思うけど、見えないし、どこで終わりが来るか分かんないけど、締め切りはあるし、なるほど。なんかこれ、うわ、なんだろうみたいな、2日間かけて書いたけど、一段落も進んでねみたいなはいはいはい。こととか、そういうのはやっぱり苦しいし、そもそも自分のそのなんか溜まってどうしようもないっていう感情に正しく向き合わないといけないから、それに向き合うということもやっぱりなるほど。痛みを伴うことはあるし。なるほど。うん。そういった中でやっぱり、こ書いてみたけれども、うん。初めそうか、初めにも自分のために書いてるっていうとうん。ころがあって、うん。で、いくつかは、出版したり、オンうん。ラインにしたり、ブログにしたりっていうところで、うん。やっぱこう書いたけれども出してないうん。ような文章とかうん。が多いですかねっていうのと、あと、うん。その線切り、うん。これは出してもいい、出さないとかっていうのっうん。て、個人的に
こう考えてるとこありますか？そうですね。ボツになった文章を、出版社の編集の方に出してボツになった文章も何個かはありまなるほど。すね。なるほど。それはいろんな理由があって、ちょっとなんか表現が過激すぎるみたいなこととかあっそうですね。たり、第三者による、まあ、うん、判定はありけれど、そう、自分のこう、中でこれは出したいとか、これはそうでもう他すね。の人にどうしても知られたくないとかっていうところの、うん、それもありますね。特に自分で書いてる、日記みたいなのも自分でスマホに殴り書きしたりとかってするんですけど、もちろん全部出すわけじゃなくて、なんか、それこそ、なんか倫理的に外に出してはいけないようなことを書いてるようなものとか、あと、読み物としてさすがにちょっと成立しないかなっていうものとかは弾いてるかな。なるほど。そういうのって、やっぱ音楽でもあるんですかね。音楽の作曲の手順とか、まあ音楽がこう、僕全然詳しくないので、うん、作曲家とかこう曲書く人ってうん、こういう曲はさすがに出せないみたいなものって、まうん、あアーティストって基本というか割とこうまあ倫理的だったりまあうん、人の感情だったりっていうギリギリのところうん、で表現されているようなイうメージがあっん、て、とするとやっぱ世に出てない作品の方が多いんですかね。うん、確かになんか、ね、他の人どうしてんだろうっていうのは気になる。そのやばいものを切るのは割と、常識を持ってれうんばできると思うんだけど、うなんかこれで自分の中でも合格これ以上修正なしで出せるっていう状態って、うんやっぱり自分の中の自分のもう、それこそセンスというか、感覚にしか頼れない。うんある程度はそのね、編集者とか第三の目とかあるけど、最終的にやっぱり作家とかアーティストみたいな人たちが、自分で判断を下さなきゃいけないから、それはやっぱり自分として、自分の作品としてこれが完成ですって言い切れることは一つね、書く人、作る人にとってうん。必須のね、スキルだと思うけど、なるほど。どう、うん、僕は結構自分の中でなんだろうな、思ってた、なんだろうな、ビリビリ感というか、うん。ビリビリ感っていうのかな。うーん、なんか読んでて、うわ、ぐわーってなる感じ。ビリビリ。うん。なるほど。合格だ、これはってああ、そういうことが。はなるいはい。感じ、食らうというのかな。なんかうん。自分で自分の文章に食らえたら、なるほど。OK かなっていうのああ、なる結ほど。構あるかな。で、そういうのはやっぱり、ちょっと時間を置いて読み返してみて、俯瞰してみるとか、うん。そういうので判断してるかな。そうですよね。点数つけられないですもんそう。ね。で、自分はなんかこれ最高だと思ってても、やっぱさっき言ったように人によってね、あんまり受けない時もあるし、はい。編集の人に見せたらなんか、不運で終わることもあるし、はいはい。それは難しいんだけど、やっぱり、少なくとも自分の中ではその基準は明確に持ってないとね、ブレちゃいまなるほど。すね。うん。そっか、その基準も、なんか作家のこう、作家さんのうん。こう統一感というか、その人の味みたいなのがあるじゃないですか、うん。おそらく。うん。だからそういうのを保つためにも、なんか真の基準みたいなの、なんか真うん。のというか、一つ、真として持ってる基準みたいなのがやっぱ必要で、うん。それが、まあ、ブレちゃうのも、うん。うん、怖いというか、うん。みたいなのがあるんですかね。うん。それがないと、やっぱり作品を完成として出せないうん、なるほど。しね。で、特に書くにあたっては、何を書くかよりも何を書かないかの方が大事なような気はしてて、ほうこれ自分のなるほど。言葉じゃないなっていうのをいかに弾けるかというか、あーそうそう。で、よく思うのが、なるべくやっぱエッセイって僕は正直であればあるほど美しいと思ってるんだけど、ただ正直であることと素直であることって、なんか結構違ってて、あの、なんか素直に自分の中で一番最初に出てきた言葉、一番最初になんか書かれたものって案外、なんか社会的にちょっとかっこつけてたりとか、なんかそういう
なんだろうな、本当に自分の正直な部分にアクセスして書かれた言葉じゃなかったりする無意識にパッと出てきてくるうん。表現とかって割と他の人が言ってたりそうするそうそうことがありますもんね。そうそう。案外、なんかありきたりなところに収まったりしちゃうんですよね。素直に書いたもの。で、そこをもっと本当に正直な部分ってなんだろうっていうので、なんか削っていく、これはこうじゃないとか、逆に少し付け加えてみるみたいな、なんかそういうところが作る上で一番大事な気がしますね。うん。うなるほど。ん。じゃあちょっとこの本に関してはい。最後に、あの、なんだろうな、どういった方をうん。イメージして書かうん。れたか、うん。あとどういった人に読んでほしいか、うん。もしあればお願いします。そうですね。書いた時はやっぱり、さっき言ったように、自分のために書いてたんですよね。たまにこの人に向けてというのはあったけど、うん。でも基本はやっぱり自分に向けてで、それが人に刺さったり刺さんなかったりするから、うん、なんか誰に向けてっていうのは、そんなにはないかな。限定したくないっていうのがまうん。ずあるかな。ただなんか宇宙っていうと結構やっぱりなんか敷居が高いというか、はいはい。なんかかっこいい、そうですね。なんか腕組みしたすごい人たちがやってるみたいなイメージに僕らはどうしてもやりがちなんだけど、はい。でもなんかそうじゃなく、普通に生活してなんかしょうもないことで迷ったりしてますけどっていうのなので、いろんな人になんか宇宙とか全然興味ないなみたいうん。な人に読んでもらえたら嬉しいうん。かな。なるほど。宇うん。宙の研究をしてる人の日常というか、うん。キラキラしない部分というか、うん。生の部分が、うん。そうですね、生の部分が見れるような一冊かなって僕も思って、楽しかったです。はい、ありがとうございます。じゃあ、スイッチを変えて、はい。アカデミックな話にはい。行かせてもらいますはい。けど、えーっと、博士、論文のおそらくテーマだったり、JAXA にいらっしゃる時の、うん。研究のテーマはい。が、非ホロノミックうん。性の、制御、うん。姿勢制御というとうん。ころで、ちょっとじゃあ、まず一番初めなので、ホロノミックとかうん。非ホロノミックっていうところのうん。大枠を説明していただいてもいいですか？はい。まず、ホロノミックとか、非って言ってるのは、ホロノミックでないという意でない。味のはい。非ホロノミックですけど、で、これの違いはですね、なんかいろいろ数学的な定義としては厳密にはあるんだけど、大雑把に言うと、えっと、その動いてるものが、位置の拘束を受けてるか、それとも速度の拘束を受けてるかっていう違いがこのホロノミックか非ホロノミックか。うん。で、例えば具体例で言うと、電車うん。とかってレールの上を走るじゃないですか。そうですね。はい。で、それはある種動く位置をもう制限されてるわけなんはい。ですね。はい。で、だから逆に言うとその電車がなんか線路から外れてどっかに行くみたいなことはないですね。できないと。うん。うん。で、一方で車っていうのは、位置は拘束されてなくて、その瞬間瞬間に、そのタイヤが、その前にしか行かないというか、タイヤが真横には進まないので、そうですね。その瞬間瞬間進む速度が制約されている、制限うんうんされているっうんうていうんうん。のが、非ホロノミックっなるほど。ていう違いが、一番しっくりくるんじゃないかなと。そうですね。はい。なるほど。数学的にもそういう定義をよくされるんじゃないかと思いますね。なるほど。うん。車は真横に駐車できないから、うん。真横に行けないから縦列駐車がうん。大変で切り返しが必要で、うん。で、その動きが、その瞬間の速度が、拘束されてるから、その部分が非ホロノミック。うん、そなるほど。うですね。この非ホロノミックのうん、動きの例、今車うん、で
おっしゃっていただきましたけど、他になんかこううん日常的なところで、うんまあ、日常的じゃなくても、もしかうんしたら他の人がこうなんか見るようなことがある場面うん。とかってありますか？そうですね。まあ、車と似たようなところで言うと、基本的になんか、物がなんか地面とかと接触しているとき、なんはい。かコインが机の上を転がってるみたいほうほうほう。な時とか、そういう時も、そういう時の運動って非ホロノミックな法則を受ける運動なるほど。として記述されたりして、多分古典的な非ホロノミックのダイナミクスって、うん。そういうのから研究されてたと思いますね。なるほど。で、まあ、僕がやってたのが、空中で関節とか体を動かした時にも、同じく、その非ホロノミック性のある動きをするんですけど、それの典型例としては、猫ひねりっていうのがありますね。うん。あの、猫が、まあ、空中でこう、宙吊りに、逆さ吊りにしはい。て、はい。ちょっとかわいそうですけど、はい。そのままパッと手を離すと、はい。すると、まあ、パッと落としてるので、最初回転は猫はしないままスーって降りていくんですけど、そうですよね。猫がうまいことこう、なんか腰をぐるんとこうひねると、はい。なんかちゃんと足からこう着地するんですよね。こううんうん。瞬時に180度こう回って。っていうのも、実はこれも大昔からなんか研究者がどうやって回ってんねんっていうのをそっか。やったんだけど、確かに猫にわざと回転を与えてるわけじゃなくて、うん、猫は体としてはもう何もうん、核運動量というかを持っうん、てない状態で落とされるけれども、うん。毎回足から着地すると。そう。で、最初は確かに落ちる瞬間になんか、実はちょっと手を蹴って核運動量を全体ではいはい得はい。てるんじゃないかとか、あとは空気の力でちょっとこうなんか外力を使って回ってるんじゃないかみたいなこととか、いろいろ多分ああ、なる説がほど。あったんだけど、なるほど。最終的に一番、まあそういう効果もなくはないと思うけど、落ち着いたところは、やっぱ腰をこうぐるんと回す。なんかフラフープをこう回すような動きをはいはいやるはい。んですけど、猫はなんほう。か背骨がすごい柔らかいんですよね、人うん。間とかより。だから大きくこ形をぐるんと変えて一気に回れるんですけど、なんかそういうものですね。で、僕が研究してたのはまさにその猫ひねりみたいな運動宇宙機が関節を持っていて、関節をガチャガチャ変えると、宇宙で猫ひねりみたいなことをできると。うそれをーん。利用、うまく使いましょうっていうのをやってましたね。なるほど。3うん。次元でうん。空間で、えっと、何も、回転を与えてないけれども、そうん。の姿勢だったり関節を動かしていって、うん。最終的に、別の姿勢に落ち着くうん。ようなうん。運動。なるそういほど。うものですね。あの、これは別なのかな。大西宇宙飛行士がうん。こう、つい最近、まあ、帰還されましたけれども、はい。上にISS にいらっしゃるとうん。きに、なんだっけな、足をこ足をこう自転車う、を漕ぐみたいなみ動きのやつたいな動きですかね。をして、うん。その時にこう、反作用というか、うん。あれはあれは単にうん。非ホロノミックとかは関係なくて、単にうん。保存則ないや、んですかね。あれも一種の非ホロノミック性だおお、と思いますそうね。なんですね。えっと、あれも、で、これ僕は博士論文とかで、ちょこっと分類を書いたんですけど、その宇宙機が形を変えて姿勢をこう変えるっていう非ホロノミックな運動は、あの、2種類絡んでて、その非ホロノミック性が。まず、一つは、そもそも形が変わらなくても、3次元の姿勢の運動っていうのは非ホロノミック性を持ってるんうん。ですね。うんうん。で、それは、あの、ちょっと専門的な話にはい。なるかもしれないでうん、すが、行きましょう。あの、宇宙機のこの角速度ですね。はい。ボディがこう瞬時にどっちの方向にこう回るかっていううん。角速度自体が、そのまま、その角速度を積分していっても、うん。何の、こう状態量も定義できないというか、うんうん。あの、姿勢を表現するときって基本的にオイラー角うん。を使ったり、
クオータニンをうん使ったりするんですけど、なんでそんなことをするかっていうと、その角速度を直接積分しても、変数、状態量にできないから、うんうんそういううん。別の変数を持ってきてわざと変換則みたいなことをうん。考えなきゃいけないんですけど、毎回大変だったなと思って考そう。えてます。なんでなんそう。で積分できないんだろうかとそうそうか。そう。普通に平心の位置だったら、速度を積分したら1になるんで、そうですよね。そんな別の変数を持ってくるなんてはことしなくいはいはい。ていいんだけど、そう。まずそれがあって、それが、まあ、ある種のキネマティクス、運動そのもの、3次元の運動というものがそもそも持っているもの、非ホルモミック性が一つあって、なるほど。で、さっきの大西宇宙飛行士の話は、あれは、足をこうぐるぐる回すと、こう、なんというか、上を向いたり下を向いたりっていうので、ある種一次元の回転なので、その場合は、この3次元の非積分性というか、非ホルモミック性は出てこないんですね。そうでで、すよね。平面の回転はそのまま、なんかそそう、の回転速度を積分すれば回転角が出る。そうです、そなるほど。うです。平面の回転の場合は、そのホロノミックになるんですけど、なるほど。あの、で、もう一つが、慣性モーメントが一定じゃなく変わるとき、つまりさっきの、足をこうぐるぐる回すみたいなのも、ある種、時々刻々足が動いて、慣性モーメントですね。この、人間のこの腰のこの軸の周りの回転のしやすさみたいなのがこはい。う変わっていってるわけなんではい。すけれども、そう、それが、変わると、その、全体の核運動量は、こ核運動量が一定っていう、のが、さっき言った瞬時のその角速度をはい。制限することになるんです。要はさっき言ったああ、なるほど。速度の、高速って言ってるのが、全体の核運動量が保存されてますよっていうのがそれに相当するようになるんですね。なるほど。で、なので、まあ、分類としてはその2つ目の非ホルモミック性の動きが宇宙空間でこう足漕ぎ運動をこうするとうーん。出てくるかなと。ほう。はい。そっか、それが、なるほど。それも、そうの非ホルノミックの中の一つで。うん。ああ、考えたことなかったですね。そっか、姿勢がなんで回転角の、うん。角速度の積分で表されないかって、うん。そっか、それも面白いですね。ホルそうノミックから来そう、あんまてるんですね。りね、航空宇宙とかの授業でもちゃんとならないんですね。そ習われがないですね。いきなりなんか、そうなんですよ。なぜかオイラー角そうなんだ。とかクォータクォータニオンニオンが出が出てきて、てきて、なぜかそもそもなんで出てきたんだっけみたいなところでみんなつまずくんだけど、そうなんですよ。なんでクォータニオンとオメガが、角速度がこの式で結びつくのかみたいうん、なのがもそう、もっう分かんない。といい変数ないんですかっていうのをいつも思うんだけど、うん。そういう理屈なんですよね。なるほど。それは、あれですかね。えっと、多様うん。多様体というか、うん。回転を表す、うん。行列の多うん。様体、うん。だと、うん。積分になるわけでも、それでもないのか。その多様体の場合はまた、そっか、でもクォータニオンとかオイラー角も同じ多様体というか、同じ、うん。回転の中だから、うん。そっか、変わるわけ。そこで、だから、表現を変えたからといって、別に、その非ホルモミック性がなくなるわけではないですね。うん。なるほど。で、本質は、これは、位置とか平心は、いわゆるベクトル空間なわけなんですよね。はい。線形な、いわゆる足し算の世界というか、1たす1進んだら2進みますよみたいな、うんうん、わそういう単かりやすい。純なはい。世界。だから積分できて1になるほど。なるみたいなことなんですけど、回転の世界は、リー群とかその群の世界なんですよね。ベはい。クトル空間ではなく。なので、つまり、積で閉じた空間になっている。回転行列とかあって、回転そっか。行列を足しても回転行列にならないけど、うん。回転行列をかけるっても回転行列になるっていう世界で閉じてるので、なんというか、それをオイラー角とか無理やり、3次元のベクトル空間みたいなその座標に直してるので、なんで歪むんですけど、無理やりやると。なるほど。はい。だからまあそういう意味で、それをなんかベクトル的に扱おうとすると、なんかいろんなそういう表現の難ああ、さが出てくる。なるほど。面う白い。ん。今のそのロボッ
ロボットというか、3次元空間での回転を取りやの非ホロノミック性を取り扱うというところで、うん。えっと、それこそ、じゃあ、そういう非ホロノミック性を考えてないロボット、うん。テスラのロボットとか、うん。基本地上で動く、うん。あとまあ中国のロボットとか、基本ヒューマノイドロボットってまだうん。上で動くことを考えてないじゃないですか。っうん。ていうことを考えると、やっぱその人間もそうですけど、そういうロボットを上で作業させようとする、まあ、うん。チューブラリンで作業をさせようとするってなった時には、うん。こういう非ホルノミック性を考えないと思ったように体が動かないっていうことになるんそうですですよね。ね。多分、そういうロボットを本当に手すりも何もないような空間にポンってうん。置いたら、うん。どうやって向きを変えたらいいんだっていうのは教えはいはいはい。込まないとやっぱりはいはいはい。わかんないはなるほど。ずで、実際多分宇宙飛行士とかも、地上で、飛行機のパラボリックフライトとかでこう、10秒間か20秒間ぐらいの無重力で多分、練習をして、そういうの慣れる時間がなるほど。あって、なんとなく覚えた上で宇宙に行ってるんだと思うんですけど、なるほど。そういうことをしないと、ちゃんと理解しないと、なるほど。宇宙でジタバタしてもなんかうまいこと動けないっうん、こてれね。なりますね。だから今あれか、その ISS にあるイントボールとかってもう球場でそういうことを考えなくてもうん。いいように、特に腕が完成モーメントが変わることによる非ホロノミクスは考えなくてもいいと。うん。回転の部分だけ考えていればいいとうん。いうところですね。うん。なるほど。まあ、そうですね。イントボールみたいなものも確かになんか、まあ、丸いっていうのも多分、あの、ISS の中は空気の循環が結構すごいんで、ほうほう。重力がない分、空気を強制あ、的に循環させないと窒息しちゃうんですよね。そうなんだ。で、だからかなり、実はあの中って気流がすごいというなるほど。話を聞いて、そっちか。なるほそうど。いう手とかなんかが、面があるとすぐ流されていっちゃうみたいな、そうですね。そういう側面もありそうな気なるほど。がします。うん。流線形であるがゆえにはい。なかなか流されないと。まあ、あと可愛いっていうのもありますね。そうそう。ね、僕もガンダムとか好きなので、あのあー形の、ああいうロボットいいよねっいいでていう。すよね。うん。えーっと、で、そのフリーフライングの状態っていうんですかね。うん。宙に浮いてる状態のロボットが、こう、久保さんの研究の中でやられてたのが、形を変えながら、うん。えっと、所望の姿勢に持っていくようなうん。制御を、えっと、ノンホロノミックリオリティング、リオリティングトランスフォーメーションっていう うん。NRT っていううん。言葉で、書かれてましたけれども、はい。この2つを同時に行うところはやっぱ、その、そこの旨味というか、うん。なのが、うん。ちょっと簡単に説明していただければ。そうですね。これは、まず、そもそも宇宙機が関節をたくさん持つみたいなのっうん。て、基本的には、普通やらないことというか、むしろああいう関節とか修道部があるようなものって、宇宙だと、なんか真空でうまく動かなくなったりとかっていう不具合がものすごい多いので、避けられるんですけど、ただ、あえてここ関節がたくさんあるものなので、だから、ただ単純に関節を動かして、姿勢だけ変えますっていうだけだと、何の意味もないというか、それだったら別にリアクションホイール回せばいいじゃんっていうので終うん。わってしまうので、うん。ある種、こういう形を変えると同時に姿勢も変えたりだとか、軌道も制御できたりとか、いろんなことを同時にできるみたいなことは、ある種必須の条件というか、それがないと全く意味がないものになるとなるほど。思ってるので、で、その上で、どういう旨みがあるかっていうのは、いろんな議論してたんですけど、一つ検討してたのは、えっと可変構造望遠鏡っていうのを、その当時は、研究グループで考えていて、うん。まず形をこう変えることによって、望遠鏡の、観測モードを切り替える。うんう望遠鏡が、ん。2つ望遠鏡のユニットがあるんですけど、それを、それぞれ独立でいろんな方向に向けるのか、それとも同じ方向に向けて干渉計みたいにして、なるほど。ああ。使うのかっていうのをまず切り替えるっていうことうんうん。と、あとは、
ラグランジュ点のところで、その形をこう、うまく変えると、ボディの部分をこう熱遮蔽板みたいなことにしああ、なるほて、ど。はいはいはい。冷却、受動冷却もできると。で、かつ、その上でうまい形に持っていくと、太陽輻射圧のバランスをこう変えることによって、軌道も姿勢も同時に、制御するうんうんみたいな、そういうことを同時に実現するような形態と姿勢のうん。最適化みたいなことができるんですよね。っなるほど。ていう、そういう多重度う性をその同時に、えっと、いろんなものを、多重度制御するっていうことに使う部分に一番旨味があるなるほど。と思いますね。なるほど。そっか。そうですね。いろんなバリエーション、形としていろんなバリエーションを取れるから、うん。えっと、こなせる、いろんな要求に応えられるというか、うん。それこそ干渉計にレンズの構成を変えてみたりとか、うん。熱輻射にしてみたりとか、うん。あと面白かったのがソーラーセール。うん。それは、そっか、姿勢を変える、もしくはその形を変えることでうん。任意の方向にうん。なんかプロペ輻射を受けられてうん。任意の方向に加速できるみたいなことになるんですかね。そうですね。そういう可変構造のソーラーセイルみたいな使いほ方も考えていて、で、よくソーラーセイルって、夢のなんか推進機関みたいなことで、なんか燃料がいらずに無限に軌道制御できるんだっていうんだけど、そう。うん。れはちょっと半分嘘で、うん。本当はほう。軌道を変えるためにはソーラーセイルは姿勢を変えなきゃいけないんですよね。で、姿勢を変えるためにはある程度やっぱ燃料を使わないといけないですよね。その維持するためにを回してホイールが飽和したらやっぱり推進剤を使って逃がしてあげなきゃいけないとかうん。あって、だから、そういう意味で完全に推進剤を使わなくていいってことにならないんですなるほど。けど、ただ、形が変えられると、さっき言った形を変えて、まず猫ひねり的なもので姿勢を制御するっていうことができるのが一つと、あとは形が変わると、そもそも、その太陽に対するその光の当たり方が変わるので、それによってまた、姿勢が変わるっていう効果もあると。で、その2つ、うまいこと制御すると、形を変えるだけで姿勢も制御しながら、かつうまい方向に高圧を受けて軌道も同時に制御できるっていうことができるんですね、うまいことやる。本当にねエネルギーを使う、衛星の中、宇宙機の中のエネルギーを使わなくても、うん、使わなくてもというか、そのモーターの駆動部分のうん、あ動きだけでうん、姿勢も軌道もずっと任意の方向に加速させられると。うん。ああ、というなるほど。ことが、できると。ほで、ホイールだけ、で、それでも、この駆動するところは、ある種、内力のアクチュエーターそうですね。だけなので、それだけではその核運動量を打ち消すことはできないので、だんうんうん。だんその回っていったら、確かに。パタパタするだけでは止められないんですけど、確かに。それもやっぱり核運動量を減衰するような方向にパネルをこう組み替えて、それを使っああ、なるほて、ど。核運動量を打ち消してあげるっていうこなるほど。とをすると、完全に推進剤を使わずにああ、飛び続けることができる。これは普通のソーラーセルではできないそうですことなのね。で、おお、うん、それは、やっぱり実装というか、実うん、際に宇宙機を作って試されるみたいなところがうん、あると思うんですけど、それがトうん。ランスフォーマーのですかね。そうですね。で、一時期本当に真面目に、JAXA の JAXA の研究者と、あとは他大学のいろんな研究者と、はい。議論をして、こういうものをやりましょうっていうのを提案をしてたんですけど、残念ながらそれはなかなかやっぱりうまい会がその当時は見つからなくてですね、一旦チームは解散してしまったんですけど、個人的にはまだ研究はいろいろあの続けたいし、いろんなことができると思っはい。ていて、やりたいですね。ただ結構やっぱりそういう関節をつけてるものってある種なんか、あの、すごい険しい顔されるので、皆さん結構大丈夫これみたいな。まあ、でももう名前もかっこいいですし、なんか男の夢みたいなのうがん。詰まってる。本当に面白い、ダイナミクスの研究としてはすごく面白いですね。ですね。ノンロノミックのこの性、
今、そのノードロミック性という力学の話をうん、してきましたけど、それを制御する部分うん、は、どう、その中の難しさっていうのは何があったりしますか？例えば、うんと、そもそもこれ非線形うん、で、で、簡単には解析解というか、うん、こういう風に動けば、こういう結果が得られるみたいな、うん。そういう関係を導き出すのは難しいんですよね。うん、そうですね。まず、えっと、非ホロノミックな系の一番難しいところは、はい。あの、今、例えば目標の地点が、この辺にあると。うん。で、さっき言った通り、その瞬時の速度は制限されているので、直接はそっちに行けないんですね。車が例えばちょっと横にずれたいっていう時に直接真横に行けないんだうんうけど、んうん。車の場合はまあちょっと前に出て切り返してこう横にずれるっていうことをしますけど、で、そうなった時に、車とかだったら、そういうなんか経験的にそういうことを習得してうん。横にずれるみたいなことをするんですけど、うん。本当に多自由度でたくさんジョイントがある時に、一体今どの方向に確かに。どの関節をどれくらい動かすのが一番最適なのかっていうのうん。が自明じゃない。うんうしかもん。解は無数にあるし、あの、どうやっていけばいいかわかんない。確かに。それが一番難しいんですよね。ああ、なるほど。で、それってある種、どう遠回りをするかっていう問題であって、例えば車の例でも先ほど言った通り、横に動きたかったら一旦前に出るっていう操作をするんですけど、それって一旦は真横とは全然違う方向に遠回りし遠回りて、そうですね。ただあえて遠回りすることによって結果的にそれが近道になるというか、うんうん。そういう動きをするんですけど、そのどっちの方向に今遠回りしたら目標に近づけるんだろうっていう、その経路を探索するのがすごく難しいはんですよね。あ、なるほど。そっか。で、まさに僕の博士論文もじゃあ、それどうやって遠回り経路をたくさんジョイントが持ってる中で設計するんですかっていう部分を考えたのが僕の博論でうん、したね。なるほど、なるうん。ほど。そっか、そうですよね。車のもともとの自由度以外の自由度というか、ノうん。ンホロノミック性によって出てくる自由度ってうん。言っていいかわからないんですけど、うん。その方向に制御するんだから、なかなか高速条件だけでは出てこないような、うん。わからないような方向への制御だから、なうん。んかパスを探すというか、うん。すごくなんか、どうやって見つけるんだろうって、うん。想像もつかないですけど、それを、博士論文の中で考そう、えられていて、そうですね。それが、おそらく2つ、うん。提案されていると思うん。ってるんですけど、日本語わかんないので、英語で、レクはい。ティリニア・トランスフォーメーション・プランニングと、うん。レクティリニア・インバリアント・マニフォード・メソッドっていううん。2つで、これ日本語だと、直線変換計画うん。まあ、でいいんですかね。僕はよく区分直線法みたいな言い方をああ、なるほど。してますね。なるほど。で、もう一個の方は、これも区分そうですね。多様体法。これも区分直線を前提とした多様体法みたいななるほど。感じかな。うん。うん。それをさっきの車のうん。例えで言う、なんかうん。めっちゃ車の切り返しの超ハイスペックバージョンみたいなイメうージでいるんん。ですけど、すごい多自由度版みたいな。ですよね。うん。それを、この2つの違いは、うん。なんか、えっと、その区分、直線法うん。だと、あくまで行きたい場所から、まあ、変数として多分関節うん。ですよね、うん。の角度ですよね。うん。だからそれの、この角度からこの角度までっていうのを、え直線的につなぐっていうのかな。うん。いうのをいろんなジョイントでやる。そうですね。アイデアとしては、まず関節の数だけ自由度があるような仮想的な空間をはい。考えるんですね。例えば10個関節を持ってるんだとしたら、10次元の空間みたいなお、ことを考えると。まあ、絵では描けないけど。そうですね。うん。で、その中で、ある、例えば初期の関節の角度っていうのが、その空間の中の一点で表されるわけですね。で、同時に目標の関節の角度っていうのも
こう表されて、10次元ですね。はい、10次元の中の1点で表されて、でその間を直線でギザギザつないでいくことによって、最終的にこの、目標の形になったと同時に、目標の姿勢も目標の方向に向いてるみたいなことを達成しようとなるほど。いうようなことをやってますね。その10次元の一番初めの点からの、向く方向というか、その10次元の中の速度ベクトルみたい、速度ベクトルじゃないな、速度の方向がうん、決まってるっていう感じでいいですか？そう拘束されですね。てるっていう。10次元の中で、まあ、このある点からある点まで、角速度をこうなんというか、その直線上に動くように、うん。高速して動かすとなるほど。いうか、なるほど。そうああ、なるほど。いう動かし方をすると。まあ、車の例で言うと、車の例だと、使える自由度は、加速度、アクセルとブレーキ、うん。加速度と、あとはハンドルのこのハンドル。ステアリングっそうですね。ていう二自由度で、XY の位置と方向の、XY の位置と、あとは方向の三自由度を制御するみたいなうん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 。形になってるんですけど、うんうんうん。なるほど。車の例で言えば、この区分直線っていうのは、えっと、一定のそのステアリング角と一定のその加速度みたいなのをなんか繰り返すことによっああ、て、なるほど。なんか駐車場にこう止めるみたいな、なるほどななんるほど。かそういうのを、そういうイメージですああ、ね。割と滑らかじゃないけど、こう、両方一定速度でうん、やるのを組み合わせていったときにうん、達成するうん、のが、なるほど。うん。ある種不連続にこう、ガタガタと。ガタガタ動かすことによってやると。ああ、なるほど。うん、ああ、イメージつきました。うん、で、もう片方のこっちが多分さらに、高度というか、うん、えーっと、多様、最終的にえーっと、自然に、自然な動きをすれば最終的にそこにたどり着きますよっていうところにこううん。いち早く行くようなイメージうん、を持ってるんですけど、そうですね。車の例で言うと、はい。例えば最初今駐車場に対して斜めにいる状態から、うん。こううまくこう滑らかにハンドリングをすることによって、うん、もうあとはまっすぐバックするだけで駐車場入れられますよっていう状態までこう持っていく一番初めにみたいな持っていく。うん。イメージですね。うん。でそういう二段階制御はいはい。みたいなことをしているのがこの多様体法はいはいです。はい。で、さっきの宇宙機の例で言うと、さっきの区分直線とちょっと亜種なんですけども、最終的な形態、その10次元とかの一点のその目標のところから直線でその動かした時に行ける形あ態と姿勢っていうのが、ある種その局面みたいな感じでこう表あ、はい、せるんですね。逆に目的から先に探うん、すってことですね。そう。なるほど。だから、ある種その局面まで到達すれば、あとはもう直線でジョイントを動かすだけで自然と目標の形態姿勢に行きますよっていう、なるほど。そういうのが弾けると。で、あそこまあ、で頑張っていこうという、なるほどなるほど。そういうことをやるなるほど。イメージですね。そこにそこに行くまではあれうん、なんですかね。えっと、その直線、区分直線法というか、うん、1個目の方法を使ってあとは何もしなくても直線で行けるよっていうところの、うん、と目的地から、うん、目的のポイントからえっと、多様体上の何も、まっすぐにジョイントを動かせばっていうところにうん、そこに行くまでは、うん。なんかまた別の。行くまでは、それはですね、ある種、あの、専門的に言うとリアプノプ関数みたいなのをこう定義することができて、こういうふうに、動かしておけば、自然とその目にたどり着きますよあみたいな、なるほど。制御が書けるんですよね、ジョイントの角速度の関なるほど。数として。なので、そういうふうにすると。ああ、なるほど。で、ただそういうことをすると、実は途中で得意点に陥る可能性がある、変な計算上発散してしまうような点に行く可能性があるので、その辺がちょっと厄介だねっていうのを論あ文では書いてたりしますね。なるほど。2つ手法としてあって、その中で、なんていうんですかね、さらにその中で工夫されたというか、うん、それもあるプラス、1個ちょっと覚えてるのが、
近似的な解析会もうん。出したっていうとうん。ころで、これはつながりがまだあんま分かってないうん。んですけど、どういうあ、ところですかね？はい。で、さっき言ったその区分直線でなんでわざわざしたんですかっていうはい。と、実は区分直線で動かすっていう風に制限してやると、割とその姿勢の、変化が解析的にまあまあ綺麗に書けあますよっていうので使ってたんですよね。なるほど。で、それはさっき言ったまさに姿勢っていうのはリーグの曲がった空間なので、ジョイント角度をこう直線で動かしても、姿勢はすごく曲がったぐにゃんとこう曲線の上をこう動くんですけど、うん。その曲線を近似的に解析的に書けると。ああ、なるほそういうのを、リーグンとかリーダイ数の性質を使って、書きましたと。ど。なるほど。はい、そういうもああ、のですね。面白いですね。じゃあこれを使って軌道上で実証できる日がうん。来るのがすごい楽しみうん、ですね。はい。僕らもいろいろやってて、実は宇宙空間だとさっき言った通り、なかなかやっぱり打ち上げのコストだとか、関節がじゃあ交渉したらどうするんだとか、いろんな問題が付きまとっそうて、実験の機ですね。会も少ないので、そうですね。今はたまたま神戸大学に移って、ドローンの研究室に新しく入ったんですよね。で、ドローンで同じようなことやったら面白いんじゃないかなと思っああ、なるほて、ど。今、人型のドローンみたいなのを作ってるんですよ。えーっと。人型、こ僕ガンダム好きなので、あ、はい。ガンダムをイメージしてもらうといいと思うんですなるほど。けど、ああ、なるほど。ガンダムみたいな人型のヒューマノイドみたいなロうん、うボッんうん。トの足と背中にプロペラをつけて、なるほど。で、それで、プロペラの、速度、回転数で推力も制御しながら、同時に関節も動かすことによって、ビュンビュン飛ぶと。ああ、はいはいはい。そういうものを今、新しくやろうとして、今、ハードウェアもちょっと試作で作って、おお、作って、これから、今年ちょっと飛ばす試験をやりたいなおとお、思ってますね。なるほど。だから、宇宙機ではなかなか、そういう意味でいろんな制約があるので難しい部分はありますけど、ダイナミクスとしては、人型のそのドローンで実はい。機の、あの、検証をやりたいなと。なるほど。これはドローンにすると、うん。なんか面白いことがあるんですかね。普通のドローンと違った、うん。なんか面白い性質を持ってたりするんですかね。そうですね。まず、普通のドローンっていうと、今のマルチコプターみたいなものだと4枚羽がはい。ついていて、はい。で、羽の回転数をちょっと、例えばこっち側を速くすると、機体が傾いて、で横にちょっとスーッとスライドすると。うん。で、また戻すとこう、元に戻るみたいうんうな、ん。そういうので、ある種、線形な範囲で、動くような動きをするのが、今のドローンの制御ですけど、関節をたくさん持ってると、そうじゃなくて、もっと非線形に、あの、なんでしょう。で、関節を動かすと、当然、足が動くと、足についているプロペラのその推力の方向確かに。も大きく変わるそうですね。し、機体のその重心の位置も変わっちゃうのああ、で、そうですね。で、重心に対するその、そっか。プロペラの推力の、えっと、腕の長さも変わっそうですね。てしまうと。あとは、慣性モーメントで、その回転のしやすさみたいなこともこう時々変わっていくそうので、ですね。めちゃくちゃ難しいんでそうすけど。ですよね。なんか考えることめっちゃあるなと思って。はい。宇宙機の場合は、エンジンを吹いてるみたいな状況はあんまり考えてなかったので、うん。より難しい問題なるほど。なんですけど、逆に、さっきと同じで、非線形に動くとか、逆に非線形に動けるうん。ようにしないと、そんなに関節をたくさん持ってる意味がないっていううん。ことになるのうん。で、うん。そういうビュンビュン動いて、あわよくばなんかこう宙返りしたりとか、なんかはいはい。そういうアクロバティックな動きをさせるみたいなところをちょっと狙っておお。やりたいなと思ってますね。ちょっと楽しみにしてます。はい。じゃあちょっとさらにギアを変えて、はい。はやぶさプロジェクトはい。の話を、させていただきたいんですけど、まず、久保さんは、はやぶさのプロジェクトマネージャうん。ーだった川口純一郎さんのはい。研究室そうでですね。されてるんですね。もうだから、直系というか そうですね。ちょうど僕が博士
家庭の学生の2年生の時に川口先生が退官なさったので、最後の1年はだから川口先生いない状態だったんですうん。けど、だから最後の川口県学生みたいなうんう感じにん。図らずもなった感じですね。なるほど。うん。僕もいろんなところで話してますけど、はやぶさに影響を受けてというか、うん。実は川口さんが、僕の高校のうん。に、講演をしに来てくださっうん。て、それで、正直、話の内容はあまり覚えてないんですけど、うん。エネルギーというあか、あ。話してる時のエネルギー、僕最高列だったので、多分100メーうん。トルぐらい離れてたと思うんですけど、なんか5個を指してるぐらいあの人はエ光ってる。ネルギーすごいですよ。今でもバリバリやってますからね、本で当に。すよね。なので、そのエネルギーがすごいなと思っうん。て、すごい多分その人に惹かれて、宇宙工学目指そうっていう風に思ったんですよね。あ、そういうきっかけがあったんでそう。すね。なので、はやぶさは僕にとっても、宇宙工学というか宇宙の道に導いてくれた、うん。プロジェクトなので、うん。思い入れがあるんですけど、そのはやぶさのプロジェクトうん。で、やっぱり最近、新しい方、はやぶさ2は、うん。すごく順調にいっうん。た。その頃は運用を一緒にされてたりそうします？ですね。はい。ちょうど僕がJAXA 宇宙研の学生の時に、はやぶさ2が、小惑星に到着して、うんういろんなミッシん。ョンをしてる時期で、宇宙研の学生は、はやぶさ2のとかの運用にアルバイトのうん。リサーチアシスタントとして入って、うん。運用のお手伝い、雑用みたいなもんですけど、お手伝いをするっていう機会があったんで、そういうのに参加してましたね。なるほど。第2回のタッチダウンはい。のまさにその瞬間は僕は実は管制室の中おでお。見させてもらって、あれはすごい現場に立ち会わせてもらったすごいな。ですね。はい。すそれ、ちなみに時間差ってどれぐらいありますか？木星あ、数分ぐらいです？往復のそうですね。遅延は30分30ぐらい分ぐらい。ですね。地球からはやぶさ2に電波を送って帰ってくるまで30分。だなるほど。から今見てるデータは30分前の機体の状態を見てるみたそうでいな。すよね。はい。なるほど。わあ、でもそれは、実際にタッチダウンするときは、うん。あれですか、画像も一緒に送られてくるんですか？その瞬間はまだ、その管制室リンクで見てるとがまだ、そきはっか。見てなくて、距離見てるのはドッ遠い系か。プラーですね。機体のえっと速度が変わると、ドップラー効果、救急車の音が変わるのと同じ原理で、ハイブザ2が今、この方向に対して、どれぐらいのスピードで動いてるかっていうのは、割とリアルタイムでうん。こう見てるんですけど、うんうん。それが、予定してた通り、こう、降下して、着陸したら上に上がるっていうはいはい。ので、ドップラーのその速度がビュンとうんってん一瞬ジャンプする瞬間があるんですけど、その瞬間をみんな固唾を飲んで見守るみたいな。それがもうサンプル取ってギュッて離れていった時ってことですよね。そうですね。で、それはやっぱり、はやぶさの1号機の時も、その時になんか、おかしいぞみたいなことになって、なんか上がってこない上がってこないみたいなのになったりして、やっぱり一番コンタクトする瞬間、本当にね、クラッシュしても通信が途絶える可能性もあるんで、みんな本当に固唾を飲んうんうんうでん。見守ってましたね。でも、はやぶさ2はもうほぼ完璧とうん、言ってもいい成功でそうですね。したね。うん、これはすごかったですね。一うん、方で、はやぶさ1の方、1のうん、方は、満身創痍、うん、いろんなドラマとか、ドキュメンタリーになってると思うので、うん、ご存知の方も多いと思うんですけど、改めてこう、どれだけ壮絶なうん、旅を送ったかっていうのをちょっと見てみたくて、うん、えっと、そうですね、まず、2003年の5月に打ち上げで、うん。その後すぐエンジンを始動して、僕で、が小学校3年生の時か。なるほど。2003年。うこん。これは打ち上げのタイミングはご存知でした？ちなみに。いやー、昔正直僕、宇宙は宇宙飛行士とかに興味あったんですはい。けど、あんまり宇宙のネタってちゃんとアンテナを張ってなくて、そうなんですよなんね。かすごいはやぶさがブームになってから、なんかすごいなみたいな、遅れて気づいたぐらいでしたね。僕も正直それぐらいでしたけれどうん。も
で、5月打ち上げで、11月に、史上最大、観測史上最大の太陽フレアで太陽電池パネルがうん。劣化っていう、かなり痛手ですね。うん。これは、この先の電力を賄うのに、うん。かなりの痛手を負っうん。ていて、そっから、その次の年の5月にうん。地球スイングバイで、さらに速くなると。で、おうん。そらくこれで、糸川の方向に向けてスイングバイをして向かっていって、うん。で、その後、その2ヶ月後、2005年7月とかにスタートラッカーが糸川を捉えると。うん。これスタートラッカーなんですね。気になったのが。うーん、確かにそうなんだ。みたいですね。何か写真で撮られるというよりかは、多分うんうん。スタートラッカーで姿勢を見てるときにうん。なのかな。うん。その中に、糸川が入ってきてるのが見えるという。うん。動画で解説されてるのがあって、うん。はやぶさの奇跡かな。うんうん。で、その中の文章をさーっと持ってきてるんですけれどああ、も、なるほど。はい。なので多ええ、分正しいとは思うんですけど、最初知らなかったの。なんか、光学カメラが向けられないような姿勢だったんですかね。かもしれそういう制ないですね。約があったのかな。かもしれないですね。で、これで、その後に、リアクションホイールが故障っていうん。うところで、かなりね、痛いですね。やっぱりこういう動くものってほんと壊れるんですよね。特にリアクションホイールとか、ホイール。だからさっきの僕の言ってた関節みたいなものはい。なんかもう壊れる典型例で。うん。そういう壊れる歴史があるからこそ、やっぱなかなか積みづらいっていううん、ところがありそうでますよね。すね。これはしかも、確か、はやぶさはあれだったんですよね。上長系じゃなくて、うん。一軸に1個のリアクションホイうん。ールで、もう うん。X 軸のリアクションホイールが壊れると、うん。Y と Z しかない、うん。っていうところで、はいはい。一応姿勢は、その方向にまだ向けられると思うんですけど、2つあれば。そうですね。これこそまさにさっき言っ機能。てた非ホロノミックですよね。性によって、2軸でも3軸目は一応制御できると。Y と 制御性は Z で。落ちはするんですけど、そうですよね。Y と Z で、任意の視線にギリギリ向けうん。れると。実際そういう制御は、はやぶさにも搭載はされてたみたいですあ、そうね。なんですね。うん、そういうなるほど。制御モードは一応定義はしてたみたいですね。さすが、うん。先見の、こういう箇所がある場合に備えてうん。入れてると。うん。で、その後2005年9月に糸川から20kmの場所にたどり着いて、その1ヶ月後に、今度は Y 軸。すごいタイこれでもうミングだな、これ。2個目がうん。壊れてしまうという。うん。これも宇宙機からするとかなり致命的 よくこれでやったよねっていう、なんか、ね、今考えるとすごいことしてますよね。ですよね。うん。リアクションホイール1個でどうやってうん。制御するんだろうっていうのをすごい、想像したくないですね。宇宙機のエうん。ンジニアからすると。うん。で、2005年の11月に、小型ローバーミネルヴァを投下と。うん。で、これも失敗したらしいですね。うん、そうですね。外しちゃって、それがそのまま地球をうん。回る人工的な惑星に、ちょう地球じゃど、ないか。なんかどういう理屈だったか忘れましたけど、なんか宇宙機が上昇したタイミングで、リリースしてしまったから、なるほど。下向きの速度与えられずに上に行っちゃったみたいななるほど。ことだった気がしますね。なんか外したとかじゃなくて、うん。そういうことか。もうそう。遠ざかってる時にリリースしたから、そのうん。ままその上遠向きになっざかって。たのは、なんかどっかでアボートしちゃったみたいなことだったかもしれないですね。うん。ちょっと忘れなるほど。ましたけど。なるほど。そっか。10日って言ってるけど、イメージとしてはその場でうん。話すみたいなイメーうん、ジなんですかね。下向きに降りてる時にパッとこう、ゆっくり離してあげる、そっと離してあげるみたいなはずだったなるほど、なるほど。のが失敗したと。なるほど。で、その後すぐですね、2005年11月に1回目のタッチダウン、うん。のために、ターゲットマーカーを投下して、うん。表面の障害物を検知うん。して、回避動作を行ったうん。が、それが、多分その回避動作があったがゆえなのか、多分サップっていうんですかね、ソーラーパうん。ネルがついちゃったのかなうん。みたいなので、30分間、糸川に横たわるような姿勢うん。が続いたと。
これがまさにやっぱり降りる瞬間って本当に何があるかわかんないんで、っていうので、みんながはやぶさ2の時に固唾を飲んで見守っていたなるほど。理由ですよね。そのそういうことですね。時、はやぶさ1経験してた方々もいっぱいいらっしゃったので、うん。やっぱりあの時のトラウマみたいなのがやっぱあったと思いますね。なるほああなっど。たらやばいみたいな。うん。やばいってことですね。そうですよね。30分間も横たわってしまうと、電力的にもどんどん落ちていくのかな、ですし。まあ、あ、そうですね、サップ傾いたらそうだし、熱とかが結構危ないんじゃないかな。なるほど。表面が多分熱いのああ、なるで、ほど、うそっか。ん。なんだかんだで糸川もうん。輻射で出してる。熱は結構、照ってる面だと熱いんじゃないですかね。なるほどそれで、なるほど。そっか。だとかなり致命的になるんうん、ですね。で、そういう状態が続いて、えーっと、なんとか回復させて、で、2回目のタッチダウンは無事成功とうん、いうところで、それで、サンプルは少しでしたけれども、取ってリターンをする道に入ると。うん。ですが、スラスタ燃料が探査機内部に漏れ出すっていう、これもなかなか、これもやばいっすこれね。もどうしようもないですようん、ね。で、これを検知するのもそうか、すごいですけど、なんかうん。どうやって検知したんだろああ、どうだろうな。多分タンクの圧力とか、う。圧力計。タンクのどっかの温度とか見てたんだと思いますけど、うん。なんかそれで、なんか漏れてんじゃねみたいになったんでしょうね。圧力計がおかしくなって、この構造からすると内部に漏れ出てるよね、みたいなことになるのか。うん。なるほど。これはもう、つまり、これってイオンエンジンなのかな。あ、どっちなんだどっろう。ちょっちだっとたか調べてきれてないですけど、うん。っていうのが漏れ出していって、で、2005年12月、これが、えーっと、これは、リアクションホイールがもう使えないっていうか、1個しかないので、うん。イオンエンジンのキセノンガスを噴射して姿勢制御を行ううと、ん。相当なアクロバティックなことをして、そうですね。だからもともとはキセノンガスはイオンエンジンなので、まあ、プラズマ化してうん。吹き出すためで、そのキセノンをそのまま吐くことは想定はされてなかっそうそうか、たんだけど、そうですよね。っでも、そう普通に多分バルブを開ければいけんじゃないみたいに ていうことなっですよね。たんでしょうね。元から考えてたかは分かんないですけど、ね、相当追い込まれてますよね、そうですこれは。よね。で、それで姿勢制御して、なんとか通信も、そっか、その後通信途絶になうん。ったのかな。で、こっから、長い夜が始まるというか うん。JAXA の人たちにとってはもう必死にこう、うん。電波を見つける時間になるということですね。うん。それが2005年の12月9日で、2006年の1月、約1ヶ月後うん。に、通信途絶してから1ヶ月間何もなくて、音沙汰がなくて、微弱な電波をかろうじて受信しと。うん。で、この時にこの1ビット通信による通信再開っていうので、うん。なんか1ビットでどうやってうん。通信してるんだろうって感じですけども。ああ、ね。これは確か、多分今のこのはやぶさの、えっと、失敗っていうか、この経験を生かして、今の探査機でも多分おそういうのお、を、万が一の時に備えてやってると思いますけど、基本はだから、なんか温度が今何度以下ですかみたいなことを問いかけて、イエス、ノーですね。イエス、ノーをピッてこうなるなかどうかるほど。みたいなことをしてます。だから送る方は、うん。1そうですね。ビットではないってことで送るすね。方は、アップリンク側はいけるんだけど、ダああ、ウンはもう1ビットしか無理みたいなことなそういうのかな。ことか。うん。なるほど。それで通信をしていて、徐々に、はやぶさの状態をうん。把握していくと。うん。しかもだってさっきおっしゃったように、これ、糸川の維持じゃなかったにしても、それにしてもまだ多分、相当な旅路が長いので、うん。距離としては、あって、時間差も30分とか、うん。数十分単位でうん。あるから、一回送って数十分待って、うん。1ビットで帰ってきて、うん。その情報をもとにうん。もう一回送ってっていうのを。そういうことですよね。途方もないこと。なるほどね。で、その
その後というか、ほぼ同時期に、リチウムイオン電池の一部が過放電により充電能力が喪失と。うん。これももう、そうですね、もう電池がなくなるっていうことは、誰でも想像できると思うんですけど、もう電気で動いてるものはもう致命的で、うん。過放電ということで、充電できなくなっちゃうと。うん。一部ってことで全部じゃなかったってことですね。うん。で、ガーッときて、なんとか、その状態でずっと多分繰り返し、うん。通信をし続けていっそうですて、ね。最終的な、リエントリーのタイミングとかもちゃんとそうん。れで通信を送ってうん。る、で、姿勢とか角度とか、うん。もろもろもちゃんと送って、え2007年に、地球機関のカプセルに、試料を格納ということで、うん。ここで初めてやっとすごく長い時間かけて試料を、もともとあれですよね、こううん。バッとうん。吸い込んで、筒の上の部分というか、根うん。元の部分に試料があって、それをうん。こうカプセルにしまうような操作がうあるんですよね。ん。うん。そうですね。それをやったと。それをやったと。うん。で、うん。じゃあ栄えるためにイオンエンジンを開始しようっていうのが2007年4月。うん。で、最後のこのアクロバティックなのが、うん。2009年11月、地球帰還目前にイオンエンジンの中和機が停止。これ中和機っていうのはどういうもこれのですかね？はあれですね、イオンエンジンって、要は、あの、プラズマ、キセノンの、粒子をはいはい。こう電離して、こう吐き出すんですけど、はい。それだけやっちゃうと、どんどんその電荷が、えっと、溜まっていっちゃうので、探査はい。機側に。なはい。ので、それを、たまらないようにするために、ある種こうう、ん。逆の電荷の部分なるほど。を中和機からこう吐き出すというはいはいはい。ようなものですね。なるほど。キセノはい。ンがプラスに帯電してうん。いるとしたら、マイナスに帯電している電子だったり、うん。イオンをうん。出すと。うん。で、普通であれば、そのイオンエンジン確か、はやぶさは44機つ。ですね。うで、ん。その4つのエンうん。ジンに対して1つずつにうん。中和機がついてるとうん。いうので、1つのエンジンから中和機1つで、それで、搭載されるうん。っていう運転だと思うんですけど、そのうちの中和機の1つが故障しちゃったっうん。ていうことで、クロス運転と。うん。えっと、これも多分想定してた運転ではないと思うんですけうど、ん。一つのエンジンと別の中和機で、うん。中和させて動かせると。これ面白いのが、もう誰もがどうしようってなった時に、そのイオンエンジンの開発担当だった国中先生が、はい。いや、これは実はこっそりこういう回路を仕込んでいてだなみたいなことをなんか言ったとか言わないとか、伝説。本当はなんかそんなことしていいのかっていうのは正直今のあの、なんというか、設計の立場からするとあまりいいことではない気はするんですけど、結果的にはなんかそういうやっぱり最後のこのひと仕掛けがすごいですね。図らずも効いたという。すごいですね、それ。そういうのがあったんだ。うん、ね。回路を変えれば、そういうことか。いやなんこのか組み替える、どっかにダイオードを1個なんかつけといたみたいな、なるほど。なんかそういうのなるほど。で、周りはびっくり仰天みたいな。それで A と A じゃなくて A と B でうん。同時運転できますようんうみたいん。な。なるほど。いや、そね。れすごいな。ね。このあと、間にあれですね、姿勢系としては、うん。太陽追尾運動みたいなのを確かしていると思いますね、この機あ関の旅路のところあ、で。なるほど、なるほど。あの、これは、探査機自体が確か、スピンさせて、要は太陽電池のこの、放線ベクトルのこのうん、周りうん、うん、うにん、うん。スピンさせながら、その太陽電池をこう太陽の方向に向けてると、うん。あの、コマがこう倒れる前にこうぐるぐる再差運動みたいはなこいはいはい。うするのと同じように、こう太陽の周りをなんかこうぐるぐるしながら、あこう、ああ、の、はいはい。ある種受動
半受動安定みたいな感じでずっと太陽の方向にはい太陽はいはい。電池パネルを向け続けられる。コマで言うと、コマの下の方が向けたいうん。方向っていうことですね。そうですね。そうまあ、どっちでもいいけど、上でも下でもいいですけああ、ど、なるほど。はい。まあ、イなるほど。メージとしてああ、そういうは、ことか。重力がこうかかってるのが、太陽輻射圧がこうかかってるのと同じような感じ。うんうんで、うん。それで、こうスピンさせてるものああ、は、こうそういうことか。輻射圧を受けると、あの、高圧の周りでこうぐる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 回るとなるほど。いうの、まあ、そういうのも多分やって、要はもう三軸で安定させられないので、そういう太陽そういうことか。輻射圧を使って安定させるみたいおなことお。のもやってて、実はこの辺僕結構最近研究をしてて、まあ、こういう知見があって、この次、えっと、イカロスとか JAXA のイカロスとかソーラーセイルでもそうですし、はやぶさ2でも今、ワンホイールコントロールモードって言って、うん。今度は、Z 軸の太陽電池の放線方向の軸と同じホイールをこう回すことによって同じようなことができるんですけど、うんうんうん。それで、なるべくリアクションホイールを温存しながら運用しようみたいなことをうーやってたりするん。んですが、はいはいはい。そういうダイナミクスが、このやっぱりはやぶさの知見を生かしおて、お。受け継がれて、うちの研究室はかなりその辺のダイナミクスをすごく、詳しく研究してなるほど。たので、おはい、僕もお。今やってますね、この辺。それが、なるほど。えーっと、なるほど。そういう、そうか。リアクションフィルがもう1個しかないから、うん、受動安定をさせるセーフモードというか、うん、本当に切り札として使えるような、うん、まあ、ダイナミクスを使えるってなると、うん、あれですよね。まあ、物がなくても、そのうん、ダイナミクスをうまく利用して、うん、安定させて、うん、姿勢を安定させて、もしくは姿勢をそっちの方向に向け続けるっていうことができるようになると。うん。なるほど。はやぶさの時は、ホイールじゃなく、多分機体全体をこうぐるぐる回してた、ような気がしますが、ああ、そういうのをやっていまなるほど。すね。うん。なるほど。あれホイールになると、さっきのはやぶさ2の、ワンホイールワンコントロール。ホイールコンうん。トロール。なるほど。一軸だけで。うん。なるほど。あ、温存するってそういうことですね。もうはい。もうホ他の、イールの他の、X 軸、Y 軸のやつは止めといて、なるほど。Z を1個回すだけで、太陽方向周りに半受動安定うん。で姿勢を維持できるっていう。なるほど。その間、しばらくその姿勢をいろいろ動かすことはないから、うん。長い期間を1個のホイールだけでうん。動かしてしまおうと。うん。ああ、なるほど。そういうことをやってて、実は僕は今新しくオープンズっていう探査機を今 JAXA で検討してて、それは土星とか外惑星に200キロぐらいの探査機で行こうっていう、おお、そういうチャレンジングなミッションを今 はい。JAXA 内で考えていそれはて、あれですか、コンステレーションなのか、まあ、スワームと呼ばれる、その、形としては、いや、もう普通に1機で200キログラムぐらいあ、ごめんなさい、の、そうか、ごめんそなさい。う、1機のものを、1機で200キログラム。はい。はいはいはい。で、土星まで行こうっていうのを今、真面目に検討しててですはい。ね。そう。で、そこでもやっぱり、土星に行くには10年かかるんですよね、片道で。で、その間、そのリアクションホイールとかをなるべく温存させるっていうので、このはやぶさ式の姿勢維持方法、ワンホイールコントロールだとか、スピンで、太陽方向に安定させて、なるべくホイールを休ませるっうーていうことん、を考えてますね。なるほど。僕はまさにその辺の姿勢系で今、重点的に研究をしてますね。おお。うん。ちなみに土星のそのオープンズのミッションはどうん。ういったミッションになるんですか？オープンズは、まあ、小型機で、燃料もいろいろ限られるので、うん、軌道にまでは入れられなくて、土星に10年かけてフライバイして帰ってくるとか、フライバイして終わりなんですけど、なるほどなるほど。ただ、小型機で行くので、他の、えーん大型の何トンとか何トン級とかいう探査機よりも、チャレンジングなことをできると思っていて、土星の輪っかをギリギリのところでくぐるっておいうこお、とをミッションに置いなるほど。てますね。おお、はい。それの軌道設計もなかなか面白そうですね。うん、まさに、この前このポッドキャストで話されていた尾崎直也さんはい。が、僕の上のリーダーみたいな、おお、形でなるほど。率いられていて、はい、尾崎さんと一緒にやっておお、ますね。
楽しそうですね。はい。それが軌道と姿勢。なるほど。ちょっとまたそのミッションを追ってみたくなりました。はい、ぜひ、これからどんどん頑張るミッションです。到着はいつになるんですか？打ち上げのスコープは今、まあ、一番早くて2028年はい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 。とか、まあ、もう少しいくと2030年はいはいとかはい。で、まあ、片道10年なんで2040ですね。年ぐらい到着。なるほど。僕は何歳になってるんだろうな。15年後はもう45歳ぐらいだと思う。到着の頃に、実は、ベピコロンボってご存知ですはいか？はいはい。水星にうん、行く、で、実は僕が、そのベピコロンボの熱担当うん、をされてた方うん、をお知り合いでして、うん、その方は、そうですね、その水星に行くのも、もう何年かかるんだろう。もう明確な年は出てこないですけど、うん。5年から10年単位。うん、水星も長いですね。スイングバイ多分計7回ぐらいするんじゃなかったかな。うん。っていうので、ずいぶん前に設計されたのが、うん。今になって、うん。やっと届くんだみたいなうん。ところで。ビコロンバ特にミッション構想が立ち上がってからも多分相当長い、一番長いミッションですあ、よね。そうなんで30すね。年かけぐらいじゃないかな。そうなんですね。多分、はやぶさおお。の初号機とかをやってる時代からもう構想はあっあ、て、そうなんですね。ただいろんな、まあ、国際ミッションっていうのもあった国際的な事情もいろいろあったりだとか、そうですね、イーサとの協力いろんですもんね。な、あと、まあ、そもそもミッションがチャレンジングだっていうので、あのミッションはものすごい長いはずですね。そうですね。で、さらに打ち上げてからも長いはそうでずですね。うすよね。ん。はい。っていう、そういうミッションの、しかも水星なので、太陽系の一番内側の惑星に行くっていうことで、もう熱設計はすごくシビアだっうたと。ん。数千度になるとか、うん。いう話で、うん。時間がかかるっていうところまであれですけど、チャレンジングなミッションをどんどん、長い目で見るというか、うん。どうしてもあれですね、もう他の惑星に行くってなるだけでも10年とかかかっちゃうんですけど、うん。どんどんもっと増えれば増えるほど、うん。そういうミッションが、に触れる機会が増えてくるのかなって思いますね。うん。もっともっと増えていくといいんですけど、どんどん地球周りの、宇宙開発が、うん。民間で進んでいって、うん。逆にサイエンスミッションがうん。減っていくみたいなところもあったりするとうん。思うんですけど、うん。どうなんですかね。うん、なかなかやっぱり今、科学のミッションって、やっぱりメーカーからするとそんなにやっぱ儲かるミッションじゃないというか、あんまりお金にならないというか、ある種昔はそれで、それでもはやぶさやりましょうとか言って、うん、すごくたのかもしれないけど、今なかなかこの、ま、景気がそんなにいいとは言えないような状うん、況で難しいので、この科学のミッションも、なかなかたくさん打ち上げてみたいなことが難うん、しい、立ち上げるのは難しい状態ですけど、うん、やっぱり、なんでしょうね、この役に立つ立たないみたいなことで言うと、先に一番役に立たないものなんですけど、宇宙科学って、うん、本当に直ね、近では絶別に、対役に立たないうですけどっていうん、ところで。宇宙科学の動機ってやっぱり、なんだろうな、ただ本当に知りたいっていう、それ以上には本当にはないはずで、ね、知らなくてもいいことを知りたいっていう、本当言うとそれしかないわけで、でも、やっぱりそれでも、いやりたいし、やる必要があるし、やって意味があるんですということを、僕たちは、あの、いろんな形でやっぱ示していかないといけないですよね。なるほど。えっと、今まで、これまでで、エッセイの話と、アカデミックの話と、はやぶさの話してきましたけども、こう、総合して宇宙工うん、学の、研究者としてっうん、ていうところと、作家としてっていうところ、うん、この両方をやってるがゆえに、うん、相乗効果みたいな、うん、思ってた、片方でやったことが思ったよりもう片方で生きてきたとかうん。っていう経験とかってあったりしますか？そうですね。相乗効果っていうと
かんないけど、最初はやっぱり、なんだろう、さっき言った通り、文章は宇宙とか関係なく好きでやってて、で、研究もなんかやってるうちに楽しくなって、いつの間にか博士号まで取ってっていううん。ことで別だったんですけど、ただやってるうちになんか、自分ってこう、意外に同じこと考えてやってるなというか、どっちでも。うんうんうん。それはなんか文化を作るみたいな方に興味があるんだなっていうのを、最近なんかそのつながりを築き始めましたね。うん。あの、工学っていうとよく、もともとがやっぱりある評価関数を最適化するとか、なんかやっぱり役に立つ、人の役に立つためにやるものが工学すると、なんか文明的なものというか、ある種人をもっと豊かに便利にみたいな側面がどうしても工学って、フィーチャーされるそうですね。んだけど、そうですね。ただ、それもそうなんだけど、もっとなんか文化というか、単純になんかこういうものって今まで世の中にないものを見てみたい。うん。僕がはやぶさ2のやっぱミッションで見たのは、タッチダウンの時のこの、カムエイチっていう、サンプラー本を撮ったカメラから見た映像ああ、が、着陸してブワーってなんか小惑星の、石ころが舞い上がる映像を見て、なんか度肝を抜かれたんですよね。あ、こんなものを見たことないっそうですて。よね。で、リアルで、本当に今自分が着陸してブワーっとでの、ね、降り立ったみたいな確かに、映像。確かに。ね、ああいうなんか、見たことないもの、この世で誰も見たことがなかったものを現実のものとして荒らしめる、そういうものがやっぱり工学の力、大きな力だと思ってて、なんかそういうことをやりたいんですよね。なんか、うん、人類のあの、英知のその限界をこう少し広げてみたいなことももちろんそうなんだけど、単純にそういう文化的なもの、活動として宇宙科学とかを見てる側面がうん。僕は強い。で、同じくやっぱ、こういう文章を書くっていうのも、やっぱりなんか自分が見たことないようなもの、なんか、あの、工学でこういうエッセイを、宇宙工学でこういう日常とつなげてエッセイを書くみたいなのってあんまりやられてなくそうですね。て、あまり見ない宇宙のですね。理学とかだと結構そういうのって昔から王道としてあるんで天すけど、文学とか結構そうですよそう。で、ね。天文はなんかこう、ロマンみたいな、みんな星見るみたいなのは割とイメージしやすいし、そういうのはあったんだけど、そうじゃないもの、全然違うなんかね、さっき言った、ノンホロノミックみたいなものからね、自分の人生を考えるとか、そういういいですね。見たことないようなものを見せたい、自分も見たいっうん。ていう部分で、案外そういうモチベーションは共通してるなっていうのは最近そうか。思いますね。そうですね。なんか王道として想像がつくような、想像がつくというか、王道うん。として考えられるようなプレゼンテーションの仕方じゃなくて、ちょっとエッジの効いたというか、うん。別の視点からというか、うん。別のものと絡めてっていうところが、うん。表現の中に組み込まれているようなう感じでん。すかね。だから常に書くとき、毎回なんか新しいことしようと思って、この連載の時もうん。書いたし、自分が書いたこともないし、見たことないけどなんかすげえみたいな感情がこう、わっとなるうーん、ものをなんか目指して書いてましたね。なるほど。神戸大学の周辺に引っ越されて、うん。今はうん。ワンルームですか？今は実は結婚をして、おめでとう妻と今ございます。2人で住んでるのおめでで、とうございます。さすがにワンルームで2人は住めないのでちょっそうですね。と広いとこ住んでますが。ただ、相変わらずなんか部屋でそういう文章を書いたりとかってするときはやっぱり一人で、その時はなんかワンルームで書いてた頃と結局同じような感じで書いてますね。うん。うん。最近はやっぱまたその工学と日常の視点で生まうん。れて、気づいた部分とか多うん。分あると思うんで、うん。それは新しくまた別の本で書かれてるだったり、ブログで書かれそうでてるんですかね。すね。今は出版社との連載みたいなことは特にはやってなくて、単発で
文芸誌とか、うん。なんか雑誌からの依頼が来た時にエッセイを寄稿してみたいなの感じになってますうん。が、まあ、自分では、たまに書きたくなった時に、うん。ノート書いたりとかはいはっていはい。いうことはしてますね。なるほど。うん。今まででこう、うん。さっきまで話してきた中で、やはり基本的にはまあ内面というか、自分のうん。内面を、まあ、自分で評価して、まあ、もしくはそれを、見たことないような組み合わせで表現するってところがあると思っていて、で、まあ、そういう考え方うん。がに突き動かされてるようなイメージでます。うん。でも、一方でというか、なんか逆にこう、世の中に対して、うん。えーっと、感受性というか、世の中がこうなっていればいいなとか、うん。こう外の世界に対して抱く希望とかってあったりしますか？ うん。なんだろうな。変な質問ですけど。なんか、宇宙旅行とか早くできるようになってほしいなみたいなのはまあ、なんか思うけど。そうですね。そうです。行ってみたいですか、やっぱ宇宙は。うん。ね、なんか例えば100万円ぐらいで、なんか宇宙に行けるみたいな機会があれば行ってみたいし、ま、実際僕も宇宙飛行士の選抜はいはいはい。試験とかはいはい。受けたりして、昔からやっぱ宇宙飛行士への憧れがあったので、うん。うん、宇宙に生きてるうちになんか行く、ね、1日でも滞在するみたいな時間があったら嬉しいななるほど。と思うけど。今宇宙飛行士の像もだいぶ変わってきてるじゃないですか。まあ、うん、民間宇宙飛行士って呼ばれてるもうん、の、まあ、訓練を受けなくても、まあ、ある程度か、うん、その政府、今までのうん、宇宙飛行士よりかは、まあ、ちょっと軽い、うん、訓練を受けてうん、いくだったり、まあ、うん、多分いずれと本当に、お金を払って、まあ、今もいるか。お金をうん、払って上に行ってっていううん、人たちも、まあ、旅行ですかね。うん。どっちをやってみたいですか？まあ、だからね、今は本当に多分何千万とか何億とかいうレベルですよね、はい。ISS の滞在とかってなると。はい。で、まあ、そういうお金持ちになれる自信はあんまりないので、それが、例えばちょっとね、ファーストクラスに乗るぐらいの値はい段とか、はいはい。それをちょっと行ったくらいで、一生に一回ぐらい行けるぐらいのうんうんう値ん。段になったら、なんかね、生きてみたいし、いつになるんでしょうね、それは。ね。2000今の打ち上げの何がキーポイントなんでしょう？そこに至るには、まあ、やっぱりもう打ち打ち上げ上げのの費用があとね、10分の1どころじゃないかな、まあ、100分の1とかそうだね。にね、なったら、ね、革命的そうですですね。よね。で、まさに、スペース X とかそういうのを狙って、そこまで100分の1ぐらいまでいけるのかわかんないけど、うん。ね、あって、ね、そういう世界は生きてるうちに期待しますけどそうですね。ね。なんか最近、プライベート宇宙船うん、みたいなのをうん、作ろうとしてるうん、会社もあって、日本の会社であって、うん。あれかな、ついに、スペースバルーンみたいなやつですね、もうだっけ？本当に宇宙機ですね。あ、宇宙機なんだ。宇宙機を空で、宇宙機をプライベートで使いたい人、だからプうん。ライベートジェットのさらにおう。高価版というか、っうん。ていう産業も出てきつつあるので、うん。まあ本当に徐々に宇宙がまあ民主化されているようなう感じで、ん。思ったより遠くないかもしれないですうね。僕ん。たちのような、民主的な人でも空に行けるね、時代は。そうだね。そうですね。はい。はい。久保さん、今日は本当にありがとうございましはい、た。ありがとうございました。楽しか楽しかったです。あったです。りがとうございます。